大河ドラマ仕様ということでお送りしたいなと思います。今回のどうでしょうは、こちらですね。まあ西郷隆盛っていうのは実はお父さんの名前というようなお話を、させていただこうかなと思います。実はこれいろいろあってこういう結果になってしまったんですが、まずその西郷隆盛の隆盛という名前ですね、これ正式には諱と言いまして、ですのでまあ西郷隆盛自体もまあ実際は吉之助とかですねいうような名前で呼ばれていたために、江戸幕府が亡くなってから王政復古で西郷隆盛に官位を位階を授けようとした際にですね、隆盛の諱名は何だという時に、本人ではなく親友のですね吉井知実が間違えて伝えてしまうわけです。本来元服した時西郷吉之助は西郷隆長という諱名を持っていました。それが、吉井が間違えてお父さんの諱名である隆盛と伝えたために、逆ですね自分から変えようじゃなくて位階を授けられるタイミングで名前が変わってしまうので西郷隆長は西郷隆盛に改名をせざるを得なくなったということになるわけです。まあ歴史の教科書とかですね、まあありとあらゆる書物にも西郷隆盛で統一されて載ってはいるので、お父さんの名前もね西郷隆盛だったというようなお話はえってなる方が多いとは思うんですけど、実はそういったこともあって西郷隆長だったのが西郷隆盛というような諱名に変更をしたわけです。まあ劇中でねこんなエピソード出てくるかどうかちょっと分かりませんが、出てきたらねちょっと面白いエピソードして見るのもまた楽しいかもしれません。まあ新年ということなんでね、ちょっと短めに、終えておきます。ということで今宵のどうでしょうはこれまででございます。